そうやの。これは誰の曲やろ。これわからんの。誰の。今回音楽では花火が。今回は。タイムラグが。ああ。今回はなんか段取りがようない。
っちがすごいかもしれない。なんかすごいね。こっちがなんかちょっと華やかやの花火の感じが。あれすごいな、自動でやるんかな。なんか誰も人がおらんような気がする。なんかでも割り越しあったね。もう終わり？お終わりなんかね。終わりなんか。これよ。